はい、ゆっきーでーす。今日はですね、はい、沼エビを、取ってきましたんで、こちらですね。まあ他にもまだいっぱいいるんですけど、ちょっとね、たくさん取れすぎたんで、この子たちを、食べていきたいと思います。前回ザリガニも食べたんですが、まあ、釣って食べたんですけれど、まあザリガニをね、茹でて食ったら、その鍋がね、まあ、異常なほどね、悪臭がすることに、ようになってしまってですね。非常にきつかったです。もうしばらくね、取れなかったんですよね。その、悪臭がね。うん、今回は、多分、南沼エビ、もしくは、品沼エビと思われる、エビちゃんたち数十匹を食べていきたいと思います。とりあえず、下処理として、まず洗います。洗います。ザルザル。ザルでよーく洗いましょう。うひゃー。これはすげえ。これはすごいですね。なかなか。で結構ゴミがありますんで、これをね、まあちょっと取っていきましょう。はい、とりあえず、下処理として洗った後にちょっと水気を取ります。はい、一応油で揚げたいんで、あんま茹でたくはないんですよね。なんでしばらくちょっと。タオルで、キッチンペーパーで、ちょっと、拭きまーす。多分水があると跳ねちゃうんで。まあ、亀五郎さんもね、食べてたわけだから多分ね、うまいかどうかちょっとわかりませんけど、まあ、そこそこ、美味しいんでは。ね、なかろうか。うん。結構いろんな形の、形っていうか、うん。まあ調べたらね、結構アッシュがいるみたいなんで、いろいろとね。よし、ということでフライパンに油を入れてスイッチをオン。今日は炒めます。油をピョッと入れて、まあ小エビだから桜エビ的な感じで美味しいんじゃないか。よし。まああんまりね、水で煮ると本当に臭くなるんで、匂い取れないんで気をつけた方がいいです。それでは、皆さんお待ちかねのフライパンへゴー！パカッ！うわー！すげー！うわー！すげー！色変わってる！すごい！めっちゃ色変わってる！もう色変わった！ほら！すげー！
うわー、熱い。浜口もなんかやってましたよね。よし、ほらほら、あー飛んだ。ノワッチ、あれどこ行った？エビちゃん飛びました。あ、あ、エビっぽい。エビの香りする。熱い。火加減弱にして。あれ、エビちゃんどこ行った？あ、あった。まあ、よーく火は通さないとね、あの寄生虫がいるんで、よーく火を通してください皆さん、食べるときは。お、これはあれだな、量は実に少ないが酒のつまみにはなりそうだ。しばらくちょっとこれで炒めましょう。炒めるっていうか、ね、熱を通す。寄生虫は怖いんで。まあ寄生虫は火を通せばほぼ 100% どころか多分 100% 死ぬ。うん、多分なんとかなります。さすがに生で食うと多分寄生虫はやばいですけど、まあ生で食うバカも多分いないと思います、おそらく。生で食うやつおれへんやろ。でもすっげえいるもんだな、あの川、川にもな。東京都内の23区内の足立区に、足立区の小さな公園みたいなところの川もいるもんだね。まあ魚は鯉ぐらいしかいなかったですけどね。じっくり弱火で火を通していく。あー、エビ、これエビだ、これ。うん、これ塩振って食ったら絶対うまいだ、これ多分。多分塩振って食ったらうまいだ。どんぐらいかな。あ、でも油で揚げてるってことはほぼ100度以上、何百度、200度とかになってるのかな。まあお湯で煮沸するよりも多分効果は高い、てか熱いはずなんで、そこそこいいんじゃないかな。お、かっぱえびせんのような香りがしてきたぞ。やっぱエビってあれなんだね。あの丸まるんだね。焼くとなんか丸くなるっつうか、こういわゆるなんていうの、うん、くるっとこう角の字になるっていうか、そんな感じなんだ。まあ、あの虫とかも、あの死ぬとひっくり返りますけど、あれなんでかっていうと、あの重心がさ、下の、あの上の方にあるんだよね、虫ってね、昆虫とかって。あのカブトムシとかもひっくり返るでしょ。あれなんでかっていうと、あの重心が上の方にあるんで、あのそっちの方が安定するんでひっくり返るんですよ。あの風とかで飛ばされて、風とかでこうの影響でこう重心こう吹かれたりして、でこうくるっとね、あのなるんです。結局重心が上の方にあるから、そっちの方がまあ自然とそうなるんですね。まあこれもなんかそういうのがあるかもわからない。おいいろ
成虫は怖えけど。多分いいと思いますよ。おそらく。今日花粉飛んでたらしくて、すっげえ鼻水が出る。うひゃー、エビだこれ。これはエビ間違いない。これエビだこれ。やっぱりあのエビだった多分。結構沼エビとか種類が多くて何のエビかは断定できない。おそらく南沼エビか何エビ？南くんか信濃エビかのどっちかやな。塩、博多の塩、博多の塩。